いや、スヌのグッチってさ、めっちゃ癒されるし可愛いんだよね。あ、もう始まってる？はい、どうもこんにちは、レッドです。ということで本日はですね、この間ね、ユニクロ行った時にこのスヌーピーのリュック買ったんだけど、めっちゃ可愛くない？なんか見れば見るほど、なんかこのグリーンに魅了される俺がいる。で、これ見てたら、他にもね、ユニクロでなんか違うバッグとかあるのかなと思ったり、島村にもね、なんか新しいのちょっと入荷してないかなと思って、いろいろ見てたんだよね。そしたらね、予想外なところに、スヌグッズ、ありました。で、それがこちらでーす。まだ中に何が入ってるか見えてないはず。そう、本当にね、今日はマジで予想外のとこから買ってきました。っていうのも、今日行ったのが、みんな聞いて、郵便局で、まさかね、郵便局にあると思ってなかったから、これ見た瞬間、もうやばい、取扱店舗探さないとと思って、もう郵便局のね、取扱店舗探しました。そしたら、ちょっとだけ離れたところにあったので、今日はね、ちょっと急いで買いに行ってきたんですけど、買ってきたのがね、今日は2つあります。ってことで、まず1個目、紹介していきましょう。めっちゃクオリティよ。ということで、まず1つ目、1つ目はこちら、ドゥーン！こちらでございます！スヌーピーのフラップ付きポーチでございます。めっちゃ可愛くない？これ。え、これはさ、もう文句なしで、いいでしょ。言葉いりますっていうぐらい。とにかく開けてみましょう。めっちゃ楽しみだわ、これ。これね、行ってる途中は、なんかちょっと調べたら人気っぽくって、なんかもう在庫ないかなとか思ったんだけど、行ったらね、あとポーチは3つありました。これ含めて。だから俺が買ったからあと2個。ってことで、これ開けてみると、開けるとやばい、見て。こんな感じでーす。めっちゃ可愛くない？ここにさ、こうやってちょっとなんかカーブ描いた感じでピーナッツっていうね、ロゴがついてる。めっちゃおしゃれ。で、見て、ここ、このスヌーピーさ、後ろにあるのってこれ、ゆうパックの箱じゃない？え、きっとそうだよね。なんとなく郵便局員さんの帽子にゆうパックっぽい箱が置いてある。ただこれサボってるよね。で、下にはね、こんな感じでおしゃれに文字入ってます。で、これね、素材がね、合皮なんだよね。合皮になってて、なんかね、すごい高見え感もやばい。この間も言ったんだけどさ、最近スヌーピーのものって高見えのもの多くない？可愛いっていうより最近マジで高見えのものが多い気がする。では、またはこんな感じなんですけど、裏見てほしい。裏がね、これほら、裏がね、こんな感じになってます。見て、めっちゃ可愛くない？ここにさ、ほら、ウッドストックいるんだよね。可愛すぎ。しかもこれが入ってることによって、さらにおしゃれな感じ。やばいね、これ。カラーバリエーションもさ、なんかベージュに、このなんか、なんていうの、なんかちょっとレトロ調のブルーっていうのかな、青緑っていうのかな、この感じがね、すごい。あ、てかこれターコイズブルーだ。めっちゃ綺麗やない？これ綺麗だし、おしゃれだし、作りいいし、すぐに置きだわ。で、裏側にはね、こんな感じで、なんかね、スナップボタンついてる。開けてみよう。あ、めっちゃなんか質のいいスナップボタン。で、開けると、あ、なんか、え、ちょっと待って。なんかすごい。中はね、ほら、こんな感じでね、総柄になってる。いや、これはめちゃめちゃ嬉しい。予想外でしょ。やばい、めっちゃ可愛くないこれ。え、これさ、全体的に落ち着いていいかなと思ったけど、中見た瞬間、めっちゃ可愛い。え、やばくないこれ。え、ちょっと待って、これマジでポイントめっちゃ高いんだけど。すごい。あ、みんな見えてないわ。中見てほら、全部がね、総柄になってるの。こっちもこっちも。すごいよね。で、一つ一つがね、ちょっとなんかコミックの一つみたいな感じになってて、めっちゃ可愛い。え、でもここ何入れよっかな。まあ、俺的にはね、いつも入れてる、マイティアシエル。この目薬入れてちょうどな感じがする。入れてみて、本当にマジで、全部のサイズがマイティアシエルでちょうどいい。多分これ、印鑑とか入れてもいいと思います。まあ、使い方それぞれだけど、ちょっと長めの目薬でも全然入っちゃうのはすごい便利だと思います。めっちゃ良きやん。ここでもうすでに満足してるけど、これ中があるんだよね。で、メインポケットは、こんな感じでゴールドのチャームと、ジッパーが付いております。ジッパーのとこが全部ターコイズブルーっていうのもすごいいいね。おしゃれ。ってことでね、これ開けてみましょう。はい、めっちゃスムーズや。てか、めちゃめちゃクオリティいい。ということで、中開けてみると、あ、ちゃんと紙入ってました。で、中開けてみると、お？まさかのここにいた？シュレタゲル、ノーマルブラックバージョン、いただきました。まさかの郵便局からのプレゼント。で、中開けてみるとこんな感じです。うわ、見てこれ、こっちの中も総柄になってる。え、やばすぎんこれ。めちゃめちゃ激アツじゃん。外は落ち着いてるのにさ、中がさ、すごい可愛いから、なんかこのギャップが燃える。あ、ちなみに中はポリエステルになってるから、除菌とかもね、すぐできるようになってる。え、やばくないかこれ、良すぎん。ちょっとね、中に物を入れてみようと思います。ということで、ね、中入れてみました。中入れたら、このね、除菌ティッシュの2個100円のやつが、本当にちょうどのサイズだった。これすごくない？ほら、これ出してみて、ほら。これマジでちょうどいいサイズ。もうこれだったらね、ちょっとしたお出かけとか、本当にエチケット系のものを入れるのにはいいと思います。あと、サイズ的にはね、なんかデジカメとかもね、普通に入りそうだけど、クッション性的なところで違うかなって感じ。あくまでサイズはデジカメサイズ。これマジ早速使うわ、俺。
で、すぐ使うといえば、これね、この間の動画で紹介したユニクロさんで買ったバッグなんだけど、これをね、今日持って行ったの。今日持って行って、昨日ね、カルディの購入品の動画で紹介した、このね、コーヒーを買いに行ったんだけど、これね、昨日ね、カルディ購入品で紹介した、このね、コーヒーがね、飲んだら、めちゃめちゃ美味しくて、いや、これちょっとやばい！マジで苦味がね、好きな人にはもうたまらないコーヒーだったんですよ。これもうちょっと買おうかなと思って、買いに行ったら、なんとカルディさん、これあと、残り2個でございました。気になる方は昨日の動画で紹介してるので、よかったらみんな早めに買いに行ってね。マジ苦味好きな人には絶対このブラックハロウィンブレンドおすすめ。酸味が好きな人にはおすすめしません。ってことでね、お次です。今日はね2個買ってきたので次で最後なんですけど、次のねめっちゃもう見た瞬間、これは絶対買わなきゃでしょって思って速攻で買ったやつ、それがお次こちら、デデーン、ウッドストックの貯金箱でございまーす。名前はね、貯金箱かっこウッドストックって書いてある。そのままだ。でね、これもう外から見たらさ、わかるじゃん、この良さ。もう絶対いいやつじゃん。なんだけど、これちゃんとね、こんな写真あったりとか、なんか上がもおしゃれだったりとか、もう全部がね、もう見た瞬間そそられる作りになってるんだよね。で、ちゃんと横にはね、こんな感じで、説明とサイズが書いてある。縦 118mm の横が67の深さが87らしい。よくわかんないけど開けていきましょう。さっきのポーチめちゃめちゃ良かったじゃん。だからこっちの貯金箱もめちゃめちゃ期待できそう。ということでこちら早速開けていきましょう。オープン。おー、見て、めっちゃ良い。え、これめっちゃやばくない？いや、これさ絶対いいやつやん。とにかくちょっとこれ開けよう。こういうの開けるの怖いんだよね。こういうので、これ開けると、おお、見て、めっちゃ可愛くない？しかもこれ絶対 U パックの箱でしょ。ただここには U パックじゃなくてピーナッツって書いてある。確かにちょっと似てる？ U パック、ピーナッツ、いや似てない。え、やばい、これ良すぎだよね。ちょっと良すぎるからこれアップにするわ。ということでね、開けてみました。開けてみたら、ほらこの箱見て、バーコードとかカメとか取り扱い注意みたいな感じで、ほらこれすごいよね。箱感のリアルさがやばい。で、この箱ね、回していっても、ほら横とかにもこんな感じでピーナッツって書いてたりとか、これね、反対側もね、同じ、ほら、バーコードの表示がある。めっちゃリアルじゃないこれ。バーコードなんてまんまじゃん。あとね、やっぱりこういう表示見たことある気がする。で、箱のピーナッツ。やっぱこれが U パック感出してるよね。で、これさらに回してみても、ほら、こんな感じで、こっちにもピーナッツ入ってまーす。いいね、この上のデザインのこのガムテープ。で、上にはね、こんな感じでウッドストックがいて、結構なモヒカンだね。こんな感じで、可愛く座ってまーす。あ、これビリケンさんじゃないよ。で、こんな感じで回していくと、見て、ここ。ここにね、キャップを置いてある。え、ちょっと待って、これ。配達のウッドストック。一度うちに荷物持ってきてほしいわ。で、後ろ側にするとこんな感じ。めっちゃスマート。で、上から見るとこんな感じになってて、ここにね、ここのところにお金を入れるようでございます。で、これ裏側を見るとこんな感じでお金を出すところがね、オープン、クローズって書いてある。ひねってね、出し入れするタイプだね、これ。じゃあね、早速お金入れてみましょう。お、あ、入れても、あんまり、ほら、カチャンって、音がせずに、静かなやつ。これね、入れた時にもっと、カチンカチンって音がするかなと思ったんだけど、普通にね、なんか、中にカーブか何かあるのかな、わかんないけど、すごいね、ナチュラルに入っていく。音もうるさくないから、めっちゃいい。ちょっともう一回検証してみよう。ほら。そんなに音しない。めっちゃこれいいかもしれない。クオリティ高いですね。で、取り出す時は、これねじって、開けて、中見てみるとこんな感じ。特にね、カーブとかなかったね。普通の白い感じになってる。でもね、音静かだし、見た目以上に結構入りそう。で、閉めてまただ。これさ、マジ可愛すぎるし、めっちゃ機能性も良くない？いや、これだったらね、置いてても貯金箱って感じしないし、普通にオブジェとして使えるよね。これはマジ、反則級の良さでしょ。はい、ということで本日は、郵便局限定のスヌーピーのコラボ商品の紹介でございました。いや、もうこれはね、見た瞬間ちょっと行く前は、まだあるかなって思ったんだけど、まだね、行った時には、あと2個ずつ残ってたりとか、3個ずつ残ってたりとかしたので、気になった方はね、早めに今のうちに行けばまだあるかもしれません。もうスヌーピー好きの人はね、絶対これ必見アイテムよ。ていうか、もう手に入れたよって人もよかったらコメントで教えてね。こちらの動画に高評価とグッドボタン、チャンネル登録をぜひとも皆様よろしくお願いします。他にも Twitter、Instagram、公式 LINE、LINE LIVE もやってます。よかったらそちらの追加とフォローもよろしくお願いします。またこれもね、インスタの方にも写真アップしようと思います。皆様お楽しみに、コメントも楽しみにしておきます。それではまた明日の動画でお会いいたしましょう。次の YouTube ライブは10月22日の22時からです。また、それではお楽しみにお待ちしております。バイバイ。
僕はそこで見てるから。